こんにちは、毎月一度お送りしてます言論アリーナ、今日は、民進党のエネルギー政策を問うと題して、衆議院議員の高井崇さんに、おいでいただきます。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。高井さんは民進党の、エネルギー環境調査会の副会長ということでございますね。はい、それから一番右はおなじみの油研究所のフェローの宇佐美典也さんです。よろしくお願いします。宇佐美です。よろしくお願いします。今日はまずその民進党がこの間蓮舫代表なんかがおっしゃってたその2030年代に原発ゼロにするという方針を、これは正式決定されたと考えてよろしいですか？ですね、正式決定を目指していたんですが、なかなか党内でも原発進めたい人も若干おりましてですね、なかなか意見がまとまらず、最終的に民進党の代表として党大会の場で、3月12日だったんですけど、そこで蓮舫代表が表明をすると、いうことで、やりましたので、なかなかそういう正式な決定の文書っていうわけではないんですけれども、そういう位置づけになってます。そこでですから、原発ゼロ基本法案というのを、次の総選挙までに出すというふうに、言ったんですけど、総選挙っていつあるか分かりませんですから本当は我々はですね、今国会中に出したかったんですけど、国会も閉じちゃいまして、ちょっと開かれそうもないんで、次の秋の臨時国会には出したいなと思ってます。それは中身的にはいずれゼロにするということですよね。いついつとはあんまりその明確に時間を区切らない、そうですね。それは2030年代ゼロっていうのは、もともと民主党政権の時から、そして民主党と維新の党が合併して、民進党になった時もですね、その両党の合意事項で、最初は党の綱領にまで書こうとしたんですけど、さすがに綱領にね、ちょっと原発政策ってのはエネルギー政策ってのはどうかってことで、それはなくなったんですけど、という両党の合意事項でもありますので。ただそれを2030年代っていうと2030年から39年までちょっと幅がありすぎるんで、もうちょっと例えば2030年ってはっきりできないかみたいな議論もあったんですけど、それは結局ちょっと、押し問答の末、2030年代という、そういう年限のまま法律を作るということになってます。これは民主党政権で2012年9月にね、その革新的エネルギー環境戦略ということで出されましたよね。でそれがこうちょっといろいろ批判を浴びて、ちょっとこう腰砕けになっちゃって、安倍政権でちょっとうやむやになったままですよね。実は時私も民主党の国会議員で、閣議決定するはずだったんですね。ところがですね、閣議決定もするもんだとばっかり思ってたら、当日になったら上に紙が1枚ついて、その1枚だけ閣議決定で、その中の文章はね、閣議決定じゃないなどと、だけど当時は当時も総理もですね、あと枝野、野田総理、それから枝野経済産業大臣もですね、これは閣議決定、もう全て文書も含めて閣議決定だって言ってたのに、安倍政権になったらですね、いやあれは閣議決定じゃないと。でこの間私国会で質問したんですけど、やっぱり、当時経済産業大臣はですね、いやあれは閣議決定じゃありませんというふうな感じで、本当にちょっとね、よくわかんない、中途半端な解釈変更を行えたんですよ。宇佐美さんは民進党の今のね、方針どんなふうに感じます？原発ゼロ、そういうこと含めて。僕も長期的には、原発ゼロにした方がいいと思ってるタイプなので、基本的な方向性としてはいいなとは思うんですけど、ただブレイクダウンっていうかエネルギーミックスとか、あとロードマップとか、その辺出てこないと、やっぱりこう原発ゼロっていう言葉だけ追っちゃうと良くないなと思ってるんで、そういうとこ今後詰めてほしいなというふうに思ってます。
まあ、だから原発だけを、ね、取り出してあの議論してもあんまり生産的ではなくて、じゃ原発を減らすっていうんだったらその代わりに火力を増やすのか再エネ増やすのか、うん、っていう問題は当然出てきますよね、うん、それであの高井さんが熱心にやってらっしゃるのはその再生可能エネルギーですよね、はいはい、この辺はまあなんていうかこう積極的に割とこうアピールできる。そうですね、まあ、あの今ね宇佐美さんおっしゃったように我が党の中でも、要はそこが一番議論になって、要するにちゃんとロードマップをね、原発ただゼロってね念仏のように唱えてるだけじゃダメだと、やっぱどういう道筋でどういう根拠でちゃんと客観的データに基づいてですね、っていうのをちゃんと示さないとダメだってことで、まあ、それなんでまあ今国会中ではもう間に合わないんで、うん、今まさにですね国会閉会しましたけど、まあ、今日も実は私そのエネルギー関係調査会の役員会っていうのも毎週開こうってことで、うん、もう国会閉会中なかなか国会議員東京来ないんですけど、うん、まあ、今あのその調査会は毎週やって、そのちゃんとロードマップを作ると。で、まあ、やっぱそのロードマップの中の柱は、まあ、省エネと再エネですよね、うん、省エネは随分進んでまして、まあ、これはあの、まあぜひ強調したいんですけど、うん、実はその2012年の革新的エネルギー環境戦略作った時に2030年までに達成しようってしていた省エネ目標が実はもう達成されちゃってるんですよ、うん、まあ、そのくらいやっぱり省エネはあのどんどん進んでいているということと、まあ、もう一つやっぱり再生可能エネルギー、まあ、再エネはですね実はその2012年に作った目標にはまだ及んでなくてですね、うん、あれだけ太陽光とか増えてるように見えますけど、うん、まあ、太陽光がちょっともう進みすぎちゃって、うん、偏っちゃって、うん、他の風力とか、まあ、水力、まあ、小水力とかですね、あるいは地熱とか、うん、その辺はまだまだこれからって感じですね。宇佐美さんはねその再エネの専門家だからどんな風に見てますか。まあ、日本、まあ、もともと孫さんの活躍なんかもあって、うん、まあ、太陽光非常に海中価格が高設定されたんで、うん、まあ、この2年3年ぐらいは本当にバブルで一気に開発が進んだなあっていう感触で、でここに来て、まあ、送電網がいっぱいになってきて、うん、新しい太陽光がつなげなくなってきてる現状なんですね、うん、で、まあ、これでこのまま太陽光を増やすには電池設置しなきゃいけなくて、うん、で、まあ、太陽光をその場で送電網に流すと、うん、もういっぱいいっぱいでもう出力制御って言っても回答してくれなくなるので、まあ、使えなくなっちゃうので、なんで一回電池に貯めて、うん、で大体太陽光ってまあ2時とか3時ぐらいに発電するわけですけど、うん、まあ、6時ぐらいの電気は完全に足りなくなるので、うん、3時間ぐらいずらすっていうことを、うん、進めていかなきゃいけないなと思うんですけど、うん、まあ、その辺の政策っていうのがなかなか出てきてないので、うん、まあ、民進党さんなんかにガッと切り上げてほしいなっていうのと、うん、まあ、あと太陽光が進んで他が、まあ、あのエネルギーが入ってないっていう批判よくあるんですけど、うん、まあ、僕もよく言うんですけど、やっぱり日本太陽光に向いてて風力がちょっと敵地もあるんですけど、ね、うん、あるっちゃあるんですけど、そこ送電網が弱くて、うん、今からその風力地に向けて壮大な送電網を引くかっていうと、うん、まあ、人口が減っていく時代にそれやるのかっていう気もするので、もともとは太陽光と風力って人が始まった時点ではほぼ同じぐらいの電力量が入ってたのが、うん、まあ、このフィット始まってから4年間で大体導入量50倍ぐらいの差がついたんですけど、まあこれはもう日本っていう国土上そんなに風力ってたくさん作れないから、まあやっぱ太陽光を中心に頑張っていくしかないんじゃないかなっていうふうに思います。あとはまあバイオマス燃料、バイオマス発電っていうのもまあ一種火力発電ですけど増やしていかないといけないですけど、やっぱり日本だけじゃ限界があるので、日本の森林だとどんどん発電が足りないので、マレーシアとかインドネシアとかそういうところの資源を、まあ、うまいこと日本が燃料技術、日本の技術を使って燃料に加工して持ってくるみたいな、そういうことがこれからテーマになっていくんですけど、うん、全然農水省がやってないので、まあ、こういうところも知りたたいてほしいなっていうふうに思います。あれ洋上風力はどうですか。だいぶコストが下がってきてるって聞いてるんですけど。まあ、洋上風力は日本にはいや、それもやっぱり電力線の問題が生じる。まあ、福島なんかあの今
すごい太い送電線が原発稼働 しなくなったもん丸々空いてるので、廃炉決まっているので、ETF は、まあ、そういうところで増やすのはすごく価値あると思います。意外に送電網がボトルネックになってるわけですか。送電網がボトルネックです、ね。へえ。今新規申請してもつながしてくれない例が増えてきてますね。太陽光を作りたいんで系統連携させてくださいっていうと、うん、法律上は基本的につながなきゃいけないんですけど、うん、まあ、物理的に無理ですっていう返答は結構きますね。ああ、それはつまり今昔原発が使ってた部分をそういう再エネが使うようになってきてもまだいっぱいいっぱいなわけ。逆にそれだと再稼働なんかできない可能性もありますよね。まあ、原発の分は開けてる、開けてるんです。我々そこが問題じゃないかと思ってて、電力会社はですね、原発の分を開けといて、うん、まあ、つまり原発動かしたいんで、うんうん、だからもうそれ以上は再エネはあまり増やしたくない。割り当ててないわけですか。だからこう意図的にね、はい、拒否してるというか、まだ余力はあるんじゃないかと思うと、うん、まあ、あとその電力会社同士のね、うん、融通とか、うん、そういったものもね、日本はもっともっとできるんじゃないかと思いますし、うん、まあ、もっと言うと、まあ、ヨーロッパみたいにですね、うん、もう送電網は、まあ、これは発送電分離が完全に行われてればね、はいはい、また変わってくると思うんですけど、うん、もうそこをなんか電力会社にもう運営まで任せてしまうと、うん、電力会社が好きなように再エネをねつなぐ権限を持ってしまうとあんまり進まないと思ってて、うん、そういうやっぱ法制度とか制度の改正とセットでやんなきゃいけないなと思ってますけどね。うん、そうするとそのさっきおっしゃった原発ゼロにするという長期的な目標は送電網から見るとその原発の割り当てを減らして再エネの割り当てを増やすということにつながる可能性もあるんですね。そうですね、うん、それが、まあ、当座今事業者が求めていることですね一番。私も池田さんのこういうなんでちょっと少し思い切って言いますけど、ええ、まあ、私はですねやっぱりその政府がその、うん、特に資源エネルギー庁がですね、うん、やっぱりその要するによく言うんですがアクセルとブレーキを両方踏んでるような組織で、だから原発も進めたい、うん、でも再エネを進める担当なんだけど、うん、あんまり再エネやりすぎちゃうと、うん、今度原発いらないってなっちゃうから、うん、まあ、ちょっとセーブしながらね再エネを推進してるようにしか思えないんですよね、うん、こうなんかこう資源エネルギー庁の人といろいろ話してるとですね、だからそこをなんかやっぱりねもう組織を分けるのか、うん、なんかしないとなかなか私は再エネが本気で進んでいかないなと気がしてますけどね。まあその電力全体で考えると今原発が止まってる分は LNG とかね、うん、そういうものでこう埋めてますよね、うん、でこれはまあ暫定的な状態でだんだんまあ徐々にでもね原子力がこう動いていく状態になるとするとその最終的なバランスとしてね、まあ、民進党っていうか民主党政権の頃にはかなりこう、高い割合で再生可能エネルギーっていうふうにお考えになってたけども、うん、それは長期的にはその原発をゼロにしてその部分はこのどれぐらいのこうバランスで考えてらっしゃるんですか。今ですね、まあ、我々まだオープンにはしてませんけど、党の中で検討している今日の一つの数字では、うん、約4割、2030年にですね、再エネで4割、再エネ4割っていう数字を、うん、まあ、打ち出すかどうかってところで結構議論をしていて、まあ、政府は20から22%だけ、22から24ですけど、まあ、それは4割ぐらいできるんじゃないかと。で、まあ、それはやっぱ省エネが進むんですよ、うん、政府の省エネの数字っていうのは私はま、甘いと思ってまして、うん、まだまだいろんな取り組みをやればですね、うん、省エネ、まあ、黙ってても進みますけど、うん、さらに加速させることができて、そうすると省エネが全体進めば再エネが、まあ、比率もその分上がってくるという関係になってますから、うん、でその結果原発がゼロでも賄えるという、うん、そういう試算をしてますけどね。つまり残りの6割はもう全部火力、ほぼ全部火力ということですかね。ですね、そうなるのかな、まあ、あとは、まあ、そうか、そうかないか、そうですね、火力、火力でしょ。そうなっちゃいますね、まあ、うん、どう宇佐美さんは、うん、できると思いますか。
ちょっとなんか考えちゃいますけど、うん、まあ、政策総動員すればできるかもしれない数字だと思いますね、うん、まあ、50って言われたらちょっと無理じゃないかと思いますけど、うん、まあ、40だったらまあ省エネと、うん、まあ、送電網に再エネ優先割り当てすれば、うん、まあ、実現性はあるんじゃないかなっていう気はします、うん、ただまあ問題が まあ、価格どうするのかっていうのと、あとはもう 40% となるとバイオマスが大量に必要なので、うん、それどこから持ってくるのかっていうところですよね。結局ね、その値段の問題に最後は行き着くと思うんですよ。さっき宇佐美さんがね、フィットっていうね、これ業界ではそういうふうに呼ぶんだけど、固定価格買取制度ってフィードインタリフっていうね仕組みを日本は採用してるわけですけど、これはまあ原発事故の後、まあ、かなりこう強力にね、このハンディキャップをつけようということで、こう再エネを優遇したわけですけども、僕はそっち向いてね、もうこれはもうね、この固定価格は少なくともやめた方がいいんじゃないかって僕は思うんだけど、宇佐美さんはどうですか。まあ、太陽光の予定ですと、うん、2年後にはキロワットは14円になるっていうことを予定しているので、まあ、そうなるともうそんなに高いっていう段階じゃなくなるので、うんうん、今市場卸売市場のキロワット価格が 8.5 から10円ぐらいなんで、うん、あと3年も4年もすれば太陽光に関しては固定価格買い取りからフィードインプレミアムってやつですか、うん、卸売市場にプラス1円とかプラス2円とか、うん、マーケットで決まるってことですね。マーケットで決まるっていう方式に変えられると思うので、うん、それはもうすぐそうなると思います。ただ問題はバイオマスとか他の電源 で、うん、で、まあ、仮に 40% 目指すとなると、まあ、風力とバイオマスを大量に導入しなきゃいけなくなるんですけど、うんうん、それはしばらく固定価格買い取りで支援しなきゃいけないんで、まあ、そこがかさむんじゃないかなっていうふうに思いますね。今のところは原発稼働させて原発で浮いた燃料代をその固定価格買い取りに当てるっていう、まあ、財源の説明してるんで、うん、それがなくなるとちょっと電力価格は上がることは間違いないんで、うんうんうん、まあ、そこをどうするのかなと思いますけど、うん、あとも単純に再エネで4割ってなった時に太陽光を大量に導入すると雨の日どうするのとか、うん、そういう問題が生じるので、うん、まあ、雨の日働かないみたいな、うん、そういう晴れの日メイクを与えてみたいな、まあ、それもね、いやだからね、やっぱりこの問題まあ、事故の後っていうのはこう非常に皆さんこうちょっといろいろ感情論もあったと思うんだけど、もう10年20年を考えるとね、やっぱり一つはその今の経済問題、それからもう一つは供給の安定性をね、どういうふうに確保するかと、その辺はこう民進党としてこう全体計画はどんなふうに思いますか。まあ、安定性っていう意味で言うと、やっぱ技術革新どんどん進んでるんで、うん、まあ、ヨーロッパなんかかなりそのフィジビリティって言うんですかね、あとスマートグリッドとか、はいはい、ああいうね、そのデマンドレスポンスとか、うん、いろんなその手法を組み合わせていくと、まあ、そんなにその単純に、まあ、分かんないですけどね、まあ、宇佐美さんの方が専門家なんで、いやまだまだってことかもしれませんけど、うん、まあ、そこは克服していかなきゃいけないんじゃないかな、うん、まあ、あとその再エネの投資額がですね、やっぱりまだまだ足りない、うん、まあ、一番分かりやすく言うと、やっぱり原発に今までつぎ込んできた毎年1兆円規模の特別会計があるわけで、やっぱそれを もっと再エネにね振り向けていって、でだからその、まあ、運用コストは、まあ、電力料金で賄わなきゃいけないかもしれませんけど、うん、まあ、その初期投資をできるだけですね、そっちの方で使って、うん、まあ、そうしていくうちに運用コストも下がっていくけど、うん、まあ、最終的にはでもある程度電力料金はもう上がるのはでただですね、私その時に問題なのは一般家庭よりも産業界だと思ってまして、うんうん、産業界は本当にそのもう省エネも一般家庭はですね、実は省エネがまだまだ効くんで、だ電力の単価が上がってもですね、省エネで相殺されて結局あんま変わんないぐらいになるんじゃないかと思ってるんですけど、製造業とかはもう乾いた雑巾って彼ら自分で言ってますけども、これ以上ねどう絞っても省エネできないみたいに言って、まあ、だからそういった方とか、あと IT 企業が
データセンターのね、あー、はいはいはい、電力代がバカ高くて、うん、もうアメリカとねもう勝負にならないと、はいはい、もう Google とかで Apple とか Amazon にとても勝てないというようなことも言ってるから、うん、なんかそういうちょっとこう政策的な料金設定っていうのも考えなきゃいけないんじゃないかなみたいなことも、うん、議論してますけど、ね、それは製造業にある程度こう割合にすると、そうですね、まあ、そうはっきり言えばそういうことも考えていかないと、うん、なんかただ単に今のままのやり方ではですね、うん、やっぱり政策的に誘導していく部分は作っていかなきゃいけないのかなと。まあ、ただ単純にコストで考えると多分一番安いのは石炭じゃないかと思うんですけど、これはこれで、まあ、その火力が多いと今度はまた別の、そのパリ協定のね、環境問題、はい、これがまた頭の痛い問題で、はい、これはどういうふうにお考えですか？いや、これはやっぱりもう絶対達成しなきゃいけないとは、うん、我が党は思ってまして、うん、まあ、そういう意味で言うと、だから2050年には、うん、火力はゼロにしないとですね、ゼロ達成できないという、まあ、環境省はそう言ってるんですね。あ、そうなんですか。2050年に 80% 削減やろうと思ったら、うん、もう少なくとも電気の部分では CO2 ゼロにしないと、うん、他の部分でも達成しますから、そうするともう火力発電は使えないと、うん、で、まあ、なので我々はもう再エネ、再エネ 100% 力でやるしかないということなんですけど、さすがに 100% は無理でしょう。まあ、ただ2050年っていうと、まあ、ちょうど今日も議論してたんですけど、うん、まあ、やっぱりそもう相当技術革新も進んでですね、もう今の状況ではこう我々予期できないんじゃないかなと。いや、でもそんなことはない。どんなに頑張ってもどんなにはないと思うな。晴れてないと太陽光は発電しないんで、どんなに頑張っても太陽光に別にこだわらなくてもいいんじゃないの。まあ、でも一緒か、うん、地熱とかは、地熱もそんな結構枯れた技術なんで、地熱でものすごい何か大きいところないと思うんで、まあ、何か革新を起こるとしたらバイオマスっていうか、ね、やっぱり蓄電技術だと思うんですよね、うん、あれが、いや、まあ、ないとは思うんだけども、僕昔ね、ビル・ゲイツに、ね、今我々はこの言論アニーナやってる GPR っていう組織はもともとね、ビル・ゲイツのお金で創立したんですけど、彼にね、最初話聞いたり、彼は要するに再生可能エネルギーのね、エヴァンジェリストだったんですよ、うん、で、要するに CO2 をとにかく減らさなきゃいかんと、うん、で、アルゴアのスポンサーだったんですね、うんうん、で、最初ね、再エネを今でもかなり投資してるんですけど、うんうん、やっぱりこう、デコボコがあると、うん、で、何が一番ボトルネックかっていうと蓄電技術なんですよ、うん、で、さすがに彼はね、そのテクノロジー詳しいから、これもね、うん、投資してね、いろいろやったそうですけどね、うん、それでもね、やっぱりなんかよくわかんないけど、うん、物理的な限界はなんか、要するに物性物理的にここまではこれ以上上がらないみたいななんかあって、うん、とにかくなんかもう全然違う材料を使うとかね、うん、今の100倍ぐらいね、効率が上がらないと採算はないというふうに言ってましたね。2050年っていうと今日もその議論になったんですけども、うん、ね、AI とかロボットとかで、ね、なんかもう全く働き方とかね、うん、もうあるいはもう製造業がなくなるとかね、はい、なんかそのくらいの先の話なんで、うん、だからもうエネルギーなんか今のこの我々の常識で考えててもね、うん、仕方ないんじゃないかっていう。でも、まあ、でも2050年っていうと35年先ですよね、うん、で35年前ってサンシャイン計画がやってた頃なんで、うん、ちょうどその頃の技術が今、うん、普及してるんで、なるほど、今根っこがないと、うん、2050年もきついんじゃないかなっていうのが、まあ、直感的な、うん、感覚ですけど、うん、このちょうど、まあ、技術花開くのに20年から30年かかるんで、うん、そこちゃんと詰めないとちょっと民進党さんもうちょっときついんじゃないかなと思うんですけど。僕はとんでもないブレイクスルーがあるとすると、うん、蓄電技術だと思いますね。いや、まあそういう意味で言うと、だからやっぱそのじゃあ2050年 80% CO2 削減っていうのはね、うん、やっぱ無理な数字ってことなのかもしれないんですね、うん、だからそこも、まあ、やっぱりあれだってやっぱりこう普段に見直していかなきゃいけないのかなっていうのも、はい、うん、民進党さんとしては、うん、原発ゼロとその
まあ、CO2 削減ってなった時にどっちがプライオリティ、いやここはね難しいんですよね。結構人によってというか、うん、まあでもやっぱどっちも達成したいっていう人がやっぱそこって結構似てる人が多いじゃないですか、うんうん、だからどっちか選べって本当に究極の選択みたいなところがあるんですけど、ただまあ原発の場合別なねやっぱりその安全性の話とか、あとその核のゴミのね、あの地球上どこでも処分できないものをね作り続けるのかみたいな話もあるので、まあでもそれは CO2 も一緒か、難しいですね。確かにあのその CO2 のことについて言うと、あの原則論で言うとね、あんまりその何パーセントっていうこう割り当てを決めるよりもやっぱり経済的にね、例えばその、まあ、ずっと議論出てるのはその炭素税みたいな形でその経済メカニズムでね、うん、抑制していこうと、これはまあずっと民主党政権の時なんかもこうやろうやろうっていう話はあったわけですけど、あんまり日本では進んでないですね。そうですね、まあ、私は個人的にはね、炭素税っていうのは非常に、まあ、国会でも質問したりしたこともあるんですけど、うん、まあ、正直党内でそれが主流になってるかというとですね、うん、まあ、もちろん主張してる議員もいますけども、うん、あんまりその原発の議論に比べるとですね、うん、ちょっと低調なところがあってですね、うん、まあ、やっぱりそれいろんなね経済政策的な意味もありますし、はい、非常に重要なテーマだと思ってるんですけどね。僕はね個人的にはその炭素税に注目してまして、これみんな経済学者みんな賛成するんですよね、うん、で先週ウォール・ストリート・ジャーナルにマンキューとフェルシュタイン有名な経済学者が創立したその炭素税の、ね、うん、その NPO があって、でそこになんとエクソンモービルと、ね、BP がね、あとジェネラルモーター、そういうとこがねそのマンキューたちの作ったシンクタンクにね、うん、参加しますって広告が出て、で要するにあのほらトランプ政権がパリ協定入れ出しちゃったでしょ、うん、いやダメだとね、その我々は炭素税をねアメリカで1トン当たり40ドルね、うん、導入すべきだって、うん、エクソンが言ってるんですよ、うん、でこれ僕日本にも影響あると思うのは、アメリカはねこれね一方的に40ドルあの炭素税課税するっていう話なんです。それはあのトランプ政権一時期言ってた国境調整税と同じ考え方で、要するに輸入するその物資、あの日本から言うあのアメリカに輸出するような製品についてもそのトンあたり40ドルかけちゃいますから、要するに関税ドーンと関税が上がる、ドーンってもないけどかなり関税上がるんですね。そうすると日本もねやらざるを得なくなるんですよ。これあのちょっと話ややこしいんで、あのなんていうかアゴラで詳しいことはご覧あのいただければ書いてありますけど、要するにこれねアメリカがもし40ドル炭素税かけたらね、うん、もう日本の国際協力が落ちますからね、うん、日本もかけざるを得なくなる可能性あるんですよ。なるほど、これはね炭素税は僕あの、うん、応援してますんで、はい、民進党そうです、ね、頑張ってください。ちょっとあの政策のね、はい、次の選挙のね、今今度公約考えなきゃいけないんでね。あまり反対する人いないと思うんですね、これね。まあそのちょっとね、まあ、そうそう電力労あの労使ともに電力業界の人たちは反対すると思いますけどね。産業界がね、やっぱりまあだから自民党なんかはね、やっぱ経団連とかはね、あんまりいい顔しないと言うんですけど、はい、ただ我々もね、労働組合が結構そういうね、あの産業製造業とかね、うん、あのまあ、電力ももちろんですけど、なかなか、まあ、ただねそういうとこにこう、ね、あのちょっと反対な人がいるからね、うん、やらないなんて言って大きな政策をねあの見失ってはいけないんで、うん、まあ、これはもうぜひ今日はいいヒントいただいたので、はいはい、まあ、向こうでエクソンがね、うん、やるって言ってるわけですから、うん、日本の財界もねその電力総連もむしろリーダーシップ取ってね、うん、あれがちゃんと地球の未来に責任持つんだって言えば、うん、反対する人はもう他にはいないと思うんですよね、うん、そうですね、うん、それからあの最後に一番こうややこしい論点はさっきもちょっとお話ありましたけど、核燃料サイクルというか、まあ裏を返せばそのいわゆる核のゴミっていうかね、使用済み核燃料をどうするかと、これがまた非常に厄介な問題ですよね。これについては今どんな感じ。いやこれはもうまさにですね、原発ゼロ基本法を今作るべく議論してますけども、最もやっぱりここが一番もう肝だなと思ってまして、はい、もう議論もかなり意見が分かれますし、
ただまあその全量再処理っていうね方針、まあこれは実は民主党政権の時もですね、あの2030年代原発ゼロを決めた時にもですね、あの全量再処理はそのままにしとなってるんですけど、やっぱりさすがにですね、まあ、原発がなくなるのにですね、核燃サイクルはずっと回し続けるっていうのはちょっとやっぱ理屈が合わないんじゃないかということで、まあ今やっぱりその再処理もするけど、まあ、直接処分もする、まあ、その併存みたいな形で、うん、まあ、打ち出すべきじゃないかっていう意見が結構多くなってますね、うん、はい、これはもう全体の制度設計を考えるとそこだけいじれないですよね、うんうん、それからもう一つ厄介なことは日米関係に影響するというか、その来年7月に日米原子力協定っていうのが30年ぶりに延長するかどうかっていうもう大問題が控えてるわけですけど、そのあれって半年前に日米のどっちかがねやめたっていうとね、あのパーになっちゃうらしいですから実質的に来年の1月がねもうタイムリミットなんですって。それでもう関係者はねそういう交渉は当然やっていて、で実質的に今年いっぱいで、まあ、勝負がつくと、うんうん、で、まあ、常識的にはその、ね、アメリカからこうやめますって言ってくることはまあ考えにくいわけですけども、ただねその、まあ、さっきおっしゃったように今日本の原発ほとんど動いてない状態ですよね。それでプルトニウムが47トンぐらいこう残ってて、であれ大体今ある今こう能力のあるそのいわゆるそのプルサーマルのあれをフル稼働しても50年ぐらいね、あのなんていう商品にかかっちゃう。で稼働してどんどんプルトニウムあのっていうかその核燃使用の核燃が増えてくるともう全然追いつかなくなってくる可能性あるでしょ。つまり計算合わないわけですよ。でおそらくアメリカからねこういうちょっと47トンどういう計算で消費するのって言われると多分こうそのついつもかなりややこしくなるわけですよね。でこの辺をねやっぱりあのまあ今年いっぱいぐらいに少なくとも説明のつく数字を出さないと日米関係しかもこれ下手すると核加算防止条約とかねもっとややこしい安全保障にも絡んでくる問題ですよね。その辺こう民進党の中の議論はどんな感じですかね。そうですね、まあ、今はその政府のねあの経済産業省からヒアリングをすると、うん、まあ、プルサーマルが大体全部稼働すれば16から18機あの将来今もうそんな能力あるんですか。将来ね、将来的には、まあ今動いてるのはね、うん、あの2つ3つですけど、はいはい、まあ、16から18 で、うん、でそれが全部稼働するとなんか6トンぐらいって言ってるんですけど、まあでも我々ねそんなことはないでしょうと、はい、まあ、しかもそんなプルサーマルをね、うん、まあ、ただまあそういう説明をするぐらいですから経済産業省は、うん、だからやっぱりその相当プルサーマルをね、うん、あのやりたいのかなとこう思って見てたんですけど、まあ、ただまあねちょっといろんな声を聞くと、まあ、必ずしもねそうでもないんじゃないかという声もあって、まあ、あのまあ我々とすればですね、ただ日米原子力協定は確かにこれもすごい議論のあるところなんですけども、ただまあその、まあ、あれ再処理 を、ね、するなとかしろとか言ってるわけではないので、はいはい、ですからまあ、そこはもうあのこのままでもいいのかなっていう意見の方が原子力協定自体はね、はは、はい、逆に言うと原子力協定を維持するためにも、うん、ある程度整合性のある将来計画を立てないと、まあそうですね、さっきおっしゃったのははっきり言って、あの今 の、 そのプルサーマルの設備をこう何倍にもするっていう将来計画を前提にしておっしゃっ、ね、まあ、役所はね、うん、そう説明してるわけでしょ。でそのね根本前提のところに問題があるのは、じゃあそれちょっとこれあの専門的になって申し訳ない、プルサーマルってね要するに使用済み核燃料をもういっぺんその再処理工場で処理して出てくるプルトニウムとウランを混ぜて燃やすっていう話なんですけど、要するにこれやるとメリットって何かっていうと、そのプルトニウム消費するってことしかないでこれ単純な計算で言うと1キロワットのこう発電に乗せるコストで考えると、
その直接にね埋めちゃうと1円ぐらいでね、そのバックエンドのコストは済むのに、そう隔離のサイクルでそうやってややこしいことをすると2円になるわけですね、うん、つまり1円で済む処理コストをわざわざもうね大騒ぎして2円にするわけですよ。でそれは何でするかっていうと、本来は高速増殖炉っていうなんか有名な技術があったわけだけど、これはもうねあれ止まっちゃって、もういつのことやら分かんないと。おい、じゃあその単にもう消費するためだけにね、そのプルサーマールの原子炉をこれから作るというね、経済的に考えると甚だこう理屈に合わないというか、これはあの宇佐美さんも知ってるように、これあの経産省はね、13、14年前に19兆円の請求書というね、有名な怪文書を出して19兆円かかるけどリターンはほとんどありませんよと、役所もこれいかがなものかと思ってるわけですよね。もう役所も割れてますけどね。あ、そう、いか やるべきだと思ってる人と、いかがなものかと思ってる人に完全に分かれてるんで、うん、経産省も一枚岩じゃなくて、うん、まあ、一時期やめるべきだと思ってた人が失脚、はい、その請求書が向けで失脚して、うん、で進めていこうってなってたのが、まあ、最近になってどうなのかっていう状態 だと思うんですけど、うん、まあ、でもまあなんか経産省の判断でやめるとかやめないとかもできないと思うんで、うん、少なくともそうですよ、我々のところに説明に来るときには、うん、はい、もうやっぱりもうね、その夢のやっぱ高速増殖炉は、え、それ前提になってる、それは文書はやめるけど、うん、別の方法をちゃんとそれはまた夢のまた夢ですよ、それ、それはだから捨ててないんですだからそこがもう議論の前提がそうなっちゃってるんで、そうするとなかなか再処理どうするっていう話になかなかならないんですよね、うん、でそうしないと日本はエネルギーがね、はい、ウランが いずれ枯渇するんだとか、あ、そういうことを言うわけ、まだそういうこと言ってるんですか、ね、あれもう数字完全に古いですよ、ですよね、あの今の普通のウランでもだいたい300年ぐらいもあるんですね、うん、でいわゆる非在来型入れると700年ぐらいあると、うん、だから海水ウラン入れると9000年あるってことね、はっきり言ってもうそこ崩れちゃってるわけですよそうなんですけどね、昔何十年前かのねあの数字を、まあその数字は使ってないかもしれないけど、うん、まあ、やっぱりその資源のないね日本がもう半永久的にそのエネルギーを生み続けるためにはね、うん、まあ、やっぱり再処理しかないんだ、まあでもそうでも言わないと理屈が合わないですよね、再処理をやる、うんうん、あの一時期はアストリッドっていうね、そのプルトニウムを消費するためだけの技術っていうのを導入するっていう話がこうありましたけど、あれどっか行けちゃったんですかね。アストリッドちょっとそう分からないですね。そう、消えてないと思いますけどね。まただからやっぱね、本音ではなかなか言いにくいところではね、やっぱ核の技術をね、やっぱ日本で置きたいっていうね、それはなかなか大表だとは言いませんけど、まあそこはあるのかなとは思いつつ聞いてますけど、そこは真面目話かなり重要な、あのあんまりというかみんな絶対に口に出せない問題だけど、いわゆる核のオプションっていう問題に絡んじゃうわけですよね。でこれはあのなんていうかな、あのちょっとあの取り扱い注意の問題なんですけど、要するに日本は核武装する技術もそれからそのプルトニウムも持ってるわけですから、論理的には核のオプションを持ってるわけですよね。だからそれをそのじゃあこれ将来もこの技術をね温存するのかどうかっていうあたりが、実は自民党の、ね、中でも本当は本来のそこのところを安全保障のためには核の技術が必要だとおっしゃる方もいらっしゃって、ところが表ではねその技術はあの話は絶対にできないので、非常にこうややこしい問題ですよね。そうですね、うん、まあ、そのさらに言えばやめ、別に最初よりはやめたってもう、うん、日本にはね技術があるんだからもういいんだっていう人と、やっぱり最初にやり続けないといずれ技術も人もいなくなるんだっていう人もいますよね、うん、そうですね、うん、まあそこら辺はあの非常に取り扱い中のややこしい問題ですけれども、ただね僕はやっぱり全体としてはあんまりそのあの感情論っていうか、その原発はあのいいか悪いかっていう議論じゃなくて、
日本経済全体のね、こうエネルギー問題っていう文脈の中で、あの減らすのはあのいいと思うんですけどね、減らすんだったらそのやっぱりさっきの炭素税とか、うん、もうちょっとこう合理的なやり方でね、経済原則にこう従って減らすっていう、こう方法論をお伺いになった方がいいんじゃないかなっていう気がしますけどね。やっぱりこの原発とかエネルギーの問題って極端な人同士が話し合ってて、実はその中間点があるんじゃないかと思うんですけど、やっぱ推進、原発推進したい人と絶対原発ダメだっていう人がなかなか歩み寄るところがなくてですね、接点が。でもそれはやっぱり政治ですから、やっぱ見出していかないとダメだと思うんですよね。僕もね、昔経済産業省の研究所にいたことがあって、その時に経産省で澤明さんってね、この間亡くなった彼なんかと一緒に議論、まあ、僕と澤さんだけが当時は京都議定書反対でもうみんなになんかめちゃくちゃ言われたんですけどね、その時に澤さんと僕が言ったのは、要するにもうこの要するに CO2 の問題とか原子力問題っていうのはもう経済問題であると。でね、要するに環境問題っていうのはこう昔水俣病とかね、ああいう初期の頃は本当に生きるか死ぬかね、もうなんていうかやっぱ善玉悪玉の世界だったわけだけど、特に CO2 なんてはね、もう完全に経済問題でしょ、それをね、いまだにこう善玉悪玉でこう考える癖がついちゃってるんだよね、公害とか環境とか名前がつくとね。そこをね、もうぜひむしろ民進党の方からね、頭を切り替えて、こう経済問題としてね、まあ、安全性もリスクっていう意味では経済問題と考えられるわけですから、まあ、なんて言いますかね、合理的にね、こう建設的な野党としてお考えいただきたいなっていうのは僕の予防なんですけど、はい、まあ本当でも党内いろんな人と話してるとね、まあ、やっぱりなかなか経済合理性だけで、ね、割り切れない意見の方も、ね、いらっしゃる、まあ、あるいはこう、ね、我々応援してくださってる、ね、方々見ても必ずしも、ね、そうじゃないって人もいるからなかなか難しいですけど、ただまあ本当政治ですから、やはりきちんとそういう、まあ、やっぱり今の、ね、民進党にはこうなんか選択肢が提示できてないと思うんですよね。だから自民党安倍政権が進めてることにちょっとおかしいな、違うなと思ってても、じゃあどこも選択肢を出してないと、まあ、共産党もね、もうちょっと極端だし、どこがちゃんとね選択肢になれるかっていうのが、もうやっぱ我々しかないと思ってるんで、まあ、我々がしっかり自己改革していかなきゃいけないなと思います。ぜひ建設的野党として提言を期待しておりますので、はい、今日はありがとうございました、はい、どうもありがとうございました。